風が強いからどうしても日が出てまう。塩さん強いね。そりゃそう。こんな量買ってんの。
自分で買っこういう店もあるやろなっていう味。暗くて映れ。むしろホテルのよりは美味しいか麺が太くて美味しい。それではおやすみなさい。